自立のきっかけはどういう形だったんですか？きっかけは自分たちの地元が東日本大震災で津波をかぶったことがきっかけで、みんな家を流されたりしてバラバラになってしまったんですけど、そういうののコミュニティをまず地元で再開できることは何かないかっていうことで、みんなで集まろうっていうきっかけで農業を始めました。もともとは先輩とか同級生とか後輩たちで、まず若い人たちで集まって、それで何かできることないかなって言った時に、津波かぶったけどうちの畑とか使えんじゃねっていう、そんな感じでやってみる、そんな感じでした。人数で言うと難しいですけどね、はい、いつも集まるメンバーとかやっぱりちょくちょく来てくれるメンバーいっぱいいるんで、だいたい20人から30人ぐらいはいるんじゃないですかね。僕たちの同年代の人は閖上出身の方は多いですね。それ以外にもいますけど、そうですね、もともとは閖上に住んでたとか閖上に関わってた人たちがメイン で気づいたらちょっとずつちょっとずつ、その結婚した相手の旦那さんだったりとか奥さんだったりっていう人たちも混ざって、大きい輪には今徐々に徐々になってきてますね。今年の夏の野菜とかで育ちの良かったやつって何ですか？はい、抜群にかぼちゃですね。やっぱりみんな仕事をしていたりでなかなか畑に集まれる機会もないんで、ちょっと雑草を取る暇がなかったりとか、そういうことができないことが多かったので、水やりも大変ですし、水やりなんかは本当に本当に毎日来れる人に迷惑をかけながらお願いしてたぐらいで、なんでそれでも放置して育ってくれたのが、一番育ってくれたのはかぼちゃでしたね。まあ、地元の復興に向けて、まあ、コミュニティの再生っていうのが一番最初にみんなで考えて始めたきっかけだったので、そこはもちろんですけど、まあ、ゆくゆくは、まあ、自分たちで会社じゃないですけど企業にして地元の復興に手助けになるようなことができればなっていうふうには、ちょっとだけですけど思ってます。